真っ赤なシャツに左右非対称の白いジャケット。奈々ちゃんが身につけているのは、大阪・関西万博の会場で通訳や案内スタッフが着る公式ユニフォームです。来年4月13日の大阪・関西万博の開幕までおよそ半年となり、機運を高めようと博覧会協会が企画し、中部経済連合会が協力しています。中経連の狙いは、関西を訪れた方がまたこの中部の観光地へ訪れてもらったり、まあ、そういうそのいろんなプラス効果があると思うんですよね。いろんな仕掛けをしていかなきゃいけないなと思ってます。